が破けちゃった。絶望しています。死にかけました。何をやっているんだ。なぜやるのかなんですが、やってみたいからです。マッチョメン。足を細くするという動画でスケボーに適した場所を歩きながら探していました。練習するのは夜の方が都合がいいので、夜できる場所を探しました。場所の条件としては、まず照明がある場所、そして下がガチャガチャしていない、地面ができるだけ滑らかで平行である場所が良くて、ほんで周りが住宅街ではない、カンカン音がすると思うので音が迷惑にならない場所が好ましくて、で最後にスケボー禁止じゃない場所、この4つを満たす場所を見つけたので、そこで練習していきます。いくぜ。まずは YouTube に上がってる動画をいくつか見て、原理とかを知り、イメージをはっきりさせます。イメトレも行います。レッツラゴー。練習場に向かいます。できるだけスケートボードに慣れるように移動も乗っていきます。なるべく車通りが少ない道を選んでいきます。肝心のボードなんですが、友達にもらったスケボー2つが使われずに何年も倉庫で眠っていました。こいつらで成功させます。傷んでるとかは初心者なのでよくわからないんですが、板とタイヤ4つあればいけるやろうということで、練習はあんまりダラダラやってもあれなので、集中して短時間でサクッと終わらせます。オーリー初アテンプトです。失敗に終わりました。ビビって後ろに飛んでますね。お恥ずかしながらビビってます。こうやって見ると飛べる気がしねえな。折れました。開始1分で折れてしまいました。スペア持ってきてよかったです。むずすぎて絶望しています。このスペアのボード、乗ってバランス取るのすら難しくて、折れたボードの方がマシなんじゃないかと思って戻したんですが、折れてるのでビビって体重かけて乗れなかったっす。お恥ずかしい限りでビビってます。板がボロボロになってしまいました。1個は折れちゃいました。で、もう一つはですね、なんかここ、暗くてわかんないでしょうけど、ゆるゆるなんですよね。これ多分、正常じゃないんじゃないかな。乗るのも大変で、こっちも。これ、スケボーやってる経験者の方、もし、僕のチャンネル視聴者一人もいないんで、AI に聞くしかねえな。ということで今日は練習終わりです。帰りは歩いて帰るか。残ない結果でした。1日目。帰りは折れたボードでゆっくり帰ります。板を直して、また練習に向かいます。頑張ります。
1日目は10分ほどしか練習できませんでした。2つのボードの部品を使って修理を試みました。何の知識もなかったですが、AI を駆使して何とか修理しました。修理できたので2日目の練習に行きます。行くぜ。何が悪いのかもわかんないくらい下手くそですね。壁に手をついて練習しています。着地がすごく怖くて、なのでかなりいい方法かなと思います。この時はまだスケボーに前後があると思ってました。セーフ。2日目は50分ほど練習しました。ただ、あまり進展を感じることはできませんでした。脱輪しました。帰り道に脱輪してしまいました。素人がごちゃごちゃ適当にパーツをいじってはいけないということが分かりました。死にかけました。3日目。またタイヤ外れて部品がどっか行っちゃった。俺は何をやっているんだ。かなりブルーになってますね。向かってる途中で部品が取れてどっか行っちゃいました。3日目は何もできなかったです。部品を買って再チャレンジ。4日目です。板の上でジャンプの練習ですね。ほんの少しだけ形になってきたような感覚があったのと、板の上で着地できることが増えました。ただ、こけんのが怖くて、高くジャンプできなかったり、前足を擦ることができなかったので、下が土だったら滑らないからジャンプしても全然怖くないかもと思って、土の上での練習を始めました。今のいい感じですね。オーリー、土の上で練習すると着地が全然怖くなくなるので、着地が怖い初心者の方には結構おすすめかもしれません。この日はひたすら止まって土の上で練習しました。止まってやると少し浮きますけど、走りながらだと全く飛べないです。
この時は気づけなかったけど、走りながらだとビビって重心が後ろ側になっています。見てください。スケボーに適した靴じゃないとボロボロになるのでお気をつけください。靴が破けちゃった。こすると痛いので、今日はここまでか。どうなんでしょう。普通の人の3日目よりも遅いのか早いのか。とりあえずこの靴はもうダメだな。この日は進展した感があって楽しかったです。よし、じゃあ帰ります。3日目30分ぐらい練習できたかな。いや、1時間半くらい練習しました。これからも頑張ります。公園です。5日目です。動きながら飛ぶ練習をしています。まずは前だけ一瞬上げるような練習をしています。前ってなんて言うんだろう。ヘッド？ノーズかな。これ見た目以上に結構難しかったです。土の上じゃない場所で止まって飛ぶ練習もしました。着地そんなにビビらなくなりましたね。ひたすら地味な練習です。練習というかジャンプに対する恐怖心への慣れみたいな感じかな。なんか曲聴いてますね。何聴いてんだろう。テンション上がったのかなんかやってますね。全然覚えてないな。顔は真剣ですね。今のは後ろ足も浮かすぞと思ってやりました。ただ後ろ足も浮かすのはまだビビってますね。マジでオーリーは身体能力よりも恐怖心との勝負な感じがします。この日は40分ほどずーっと軽く飛ぶ練習をしていました。6日目です。前を軽く飛ぶのは慣れたので、この日は後ろ足も上げてちょっとでも飛びに行こうと思いました。なんかまたやってますね。覚えてないんだよな、やったこと。今のちょっといい感じでしたね。
この日は50分ほど練習しました。5日目 ?6 日目かな。ちょっとだけジャンプができるようになりました。頑張ります。7日目。知らないおじさまに頑張れって言っていただきました。頑張ります。今日は1週間目かな、7日目か8日目かわかんないですけど、頑張ります。毎回フードだったりニット帽だったりキャップをかぶってるのはこけた時の防護用です。後ろがなかなか上がらないですね。前足のこすりが足りないのか、後ろの弾きが足りないのか、両方なのか。まあ両方ですね。すいません、編集でなんかシャーかかっちゃうみたいな、夢の中にいるような編集になってしまいました。ただどうしようもできなかったです。僕の実力不足です。ごめんなさい。こうやって見ると分かりますけど、重心が後ろになってますね。体がスケボー板についていってないというか。この日は止まりながら、でもあんまりうまく飛べなかったです。スランプですね。初心者のスランプ。7日目は1時間くらい練習しましたが、全然うまくいきませんでした。8日目は幸先悪いです。やば。ぶっ壊れてる。タイヤがぶっ壊れました。はあ、ダメな日ばっかりだね。しゃあないしゃあない。それでも走り続けないといけないんやな。なんかタイヤぶっ壊れて玉がいっぱい出てきた。今日はポジティブに捉えていきましょう。今日滑ってたら大怪我してたかもしれないと。だからタイヤを壊してくれたと。納得できるか。まあ皆さんも嫌なことがたくさんあると思いますが、ぶっ飛ばしていきましょう。暇だし、帰り暇だし、友達に電話しようかな。迷惑かな。ファッション紹介でやるか。なんかレスキューオレンジです。かわいいやろ。10年以上前に古着屋で買った。500円だった。歩いて帰ります。練習も全くできませんでした。まあしょうがないね。そういうもんだね。バイバイ。9日目。ひたすら飛んでいきます。
今の良かったですね。この間頑張ってと声をかけていただいた方に飲み物をいただいてしまいましたいただきました。なんか公園のゴミ拾いをされている方らしくて、頑張ってくれと飲み物をいただいて、なんか心があったかくなりました。自主的にゴミ拾いをされているようで、両手に大量のゴミを持っていました。ここを使わせていただいている身として頭が下がる思いです。ありがとうございます。届くかわかりませんが、はい、すごく嬉しかったです。なんか心があったかいです。恥ずかしいこと言ってますね。もうちょっと練習頑張ります。この日は1時間ほど練習しました。10日目、飛ぶ練習とタイミングの練習をします。地面に入っている亀裂を飛び越えるようにします。
こら辺から重心を意識的に前目にしました。前足でこすり上げたろって感じです。高さないし汚いけど、一応後ろも浮いているので成功だと思われます。ペットボトルの登場です。最後にペットボトルを超えるチャレンジをします。マジでこんな低いペットボトルでもうめちゃくちゃ怖いです。スケボーの人たちマジでリスペクトです。ペットボトル密閉されてると、スケボーで踏んだ時に潰れないので危ねえなと思って、蓋を開けました。マジかよ。折れました。9日ぶり2回目です。なんか笑ってしまうな。この日一応オーリーは下手なりにクリアできたんで、失意の中での成功ですね。喜んでんのか悲しんでんのか、よくわからねえな。こいつ何考えてんだろう。成功したやつの表情じゃないな。こ
壊してばっかだな、本当に。板を新調して、オーリー当たり前にできるようにして、次はキックフリップ、トレフリップできるようになります。この日は2時間ほど練習して、板を真っ二つに割ってしまいましたが、一応オーリーはクリアできました。練習を始めて10日目でクリア。練習時間は計8時間でした。このチャンネルではやりたいことを一つずつ達成していきます。ゴールはやりたいことリストを全てやり尽くすこと。